祝いめでたの若松様よ、若松様よ。西日本を代表する経済都市福岡、この地に夏の到来を告げる博多祇園山笠。博多の町が多くの舁き手と勇壮な舁き山で埋め尽くされる男たちの夏祭り。6月、博多人形師は山笠に飾る人形制作に取り掛かっていた。博多祇園山笠は博多の総鎮守櫛田神社にその山笠を奉納し、無病息災を願う神事である。鎌倉時代に創建された禅宗の古刹上天寺。6月2日、山笠発祥の地とされるこの寺で祭りの成功と安全を祈願する夏祈祷が行われ、参列者は山笠を奉納する気持ちを新たにする。上天寺の開祖は正一国師という僧侶である。鎌倉時代、博多で疫病が流行った時、人々が担ぐ台の上から祈祷水をまき、疫病退散を願った。その際に乗っていた施餓鬼棚が山笠の起源と言われている。山笠はその後、流れ同士の抜きつ抜かれつの追い山に発展。飾りも増え、見せる山笠となっていき、現在のような形に至った。夏祈祷を終了後、各流れの総務に手渡されるのは山笠の奉納の安全が祈願された守りのお札、祈祷札。祈祷札は各流れに持ち帰られ、祭りの準備が始まることになる。博多地区が位置するのは天神地区と九州の玄関口博多駅の間。博多の町には豊臣秀吉が整備した流れと呼ばれる古い町割りが形を変えながら7つ残っている。それぞれが山笠を奉納するのだが、大事にしているのは伝統と自治である。かしこみかしこみもまおす。資材や道具はしきたりに沿って清められる。櫛田神社の神職が振るう大草で道具から邪気が払われる。参列者は神の力を受けるために玉串を捧げる。どうぞ山笠が安全に組み上がりますように。6月中旬、山台作りが始まった。釘は一本も使わず、熟練した山大工の手により組み上げられていく。木材を組み上げた後は縄巻きを行う。山かきの衝撃で緩まないように丹念に丹念に巻いていく。木材と縄だけで山笠にしなやかさと強さを与える。そんな先人の知恵と技が
山大工により継承されている。人と山を結びつける6本の柿棒。棒洗いではその柿棒を博多湾から汲み上げた海水で汚れを落とし洗い清める。清めた柿棒は山台に縄で取り付けられる。ここでも釘は一切使わない。柿手たちは伝統の技に肌で触れ、職人の苦労を身近に感じて山を描く喜びをかみしめる。6月末、山台に人形が飾り付けられる。ちょっとあれですね、もうちょっと下がって、こう下がった方がいいですね。はいはい。山笠は博多の誇り。まもなく披露の7月を迎える。7月1日御神入れ。串田神社の神職によって山笠に神様が招き入れられ、神格化された後山は一般公開される。この山笠には2種類ある。柿山、7つの流れが串田神社に書き入れる勇壮な山笠。飾り山、高さ十数メートルにも及ぶ華麗な山。その表題は多岐にわたる。史実をもとにした合戦もの、日本神話や歌舞伎。そして八番山笠は今ではただ一つとなった走る飾り山だ。7月9日お潮い取り、祭りが静から動へと変わる。全参加者が一斉に4キロ先の箱崎の浜を目指すのだ。浜辺に着いたら海に向かって柏手を打ち、身を清めるためのお潮いをマスや竹製のカゴ、テボに入れ持ち帰る。これで足慣らしは済んだ。いよいよ明日から山かきだ。10日、いよいよ山が動く。かき始めの流れがき。流れがきは自分たちの流れの区域で今年の山を披露する大切な機会だ。動きがあるのは日中の山かきだけではない。松本城総大坊もうろうろとは、もうどうぞお越しくださいの意味。まちまちに山笠の準備が整ったことを触れ回る。一方、山小屋では根津の番で山笠を警備する。この時、先輩から山について教わることも多い。根津の番をねぎらいに絶え間ない陣中見舞い。互いの山かきについて意見を交換し合う。博多の夜は山笠談義の夜。11日早朝、朝山。
山笠に貢献した小老が台上がりを務めることもあり、彼らへのねぎらいの意味を込め祝儀山とも呼ぶ。そしてこの日は夕方にも山を描く。描く流れの外に山を披露する田流れ描き。山笠は流れの内と外を結ぶ役割も果たしているのだ。追山鳴らし、本番さながらの櫛田入りを披露する、文字通り追山のリハーサルだ。普段は車の往来が激しい道を滝手と山が埋め尽くす。追山当日には回り止めからさらに1キロをかける。あと3日、滝手は気を引き締める。博多地区の神事である山笠が中川を渡り天神地区へ書き入れる日が一日だけある。13日集団山見世。沿道に詰めかけた人垣の中を通り、博多っ子は誇らしげに山を描く。打たれる博多手一本はけじめの儀式。立場の違いを乗り越え、山笠奉納への思いを新たにする。締め込みを締める最後の日、今日までの日々が去来する。肩で書くんじゃなく腰で書くようなイメージ。力を前へ前へ、山笠を前へ前へと。まもなく男たちが待ちわびた博多祇園山笠のクライマックス。7月15日追山、時刻は間もなく午前4時59分。Thank you.
方の町に飛び出した山笠はおよそ30分止まることなく5キロ先の回り止めを目指す。来年はさらにいい山を、その思いがある限り博多祇園山笠は未来へと続いていく。よーもう一度よーさん